一瞬雨が止んだりするんですけど、また降って本当に洪水が。雨降ってますね。なんかみんなのとこ降ってるよね。みんな降ってる。うん、めちゃくちゃ降ってる。ズボンがびっちょになりました。外出てたんですか。でもこんな雨の中だったらちょっと歩くだけでびしゃびしゃになりそう。在宅勤務でよかった。あ、よかったですね、濡れないから。ね、雨が降ってる方は気をつけてください。うん、映画ね、今日、そう今日発表になったんですけど、そう「雪国物語」っていう、映画、短編映画なんですけど、そう撮らせていただいて、12月に公開になるのでまだちょっと先なんですけど、ぜひぜひ見てください皆さん。そう、それを見れば北海道の良さが一発で伝わるので、本当にぜひ見てみてください。うん、オカルト映画ではない、オカルト映画ではないよ。すごいあったかい気持ちになる映画です。いつ撮ってたっけな、でも今年の初めの方です。ちょっと前ですね。はい、チェックしてください。エアコン、そうエアコンつけてるんだけどね、ちょっと暑くて今設定温度を下げました。エアコンの音する？今すごい動いてる。ね、あさっても話し会あるので、あさってしあさって2日間ですよね今回。じゃ2日間が2回あるので、ぜひ皆さんね、チケットある方は来てください。もう締め切り終わってるかな。うん、で、そう今日は配信でパズルをしよっかなと思ってて、そうずっとなんか一回パズル配信したことあるんですけど、パズルを新しくまた買ったって言ってやってなかったの、ずっとこれをずっとやりたくて、これはね1000ピースかな、そうです1000ピースの、すごい可愛いシンデレラの、そうディズニーのパズルをやりたくて、やるならショールームでやろうと思ってそうちょっと見えないんだよね、でも画角がちょっとあんま良くないんですけど、やります。パズル大好き人間なのでね。そう1000ピースもね意外とね簡単なんですよ、難しくないですよ。ハサミいらない。すごい、もうなくしたら終わりだな。よしで、ちょっと額縁を用意します。
きいので待ってね。この額はねまずいらないんですよね。まだ使わない。大きい。下にどこ置くかな。あ、これこの紙だけ。よいしょ。これを下に置きます。あ、ちょっといろいろテープでついてた。これで始められる。よし。これは縦ということかはなさそうですね。可愛くない？ディズニー専用のこういう縁。いろいろディズニーがね書いてあるキャラクターが。これを下に引いてやります。すごいなんかね、シンデレラとかミッキーとかマリーちゃんとかいますね。ウェンディーとか。じゃあ始めます。まずはこういう端ピースをちょっと集める。端のピースを一回ね出します。結構これ同じ色多くて、あの夜空部分が結構多いんですよ。同じような色のところ、そこが結構多分難しいかもね。本当に色しかないとこは地獄ですね。難しいと思います。パズルしてると時間本当に忘れちゃうんで、気づいたらもう1時間経ってるって本当にあるあるなので。そう、何このピース、すごい。なんか尻尾みたいな。ピチョ、何これ、こんなピースあるんだね、すごい。なんか片方出てるのにな、こっちだけ、壊れてるわけじゃないよね。違うわ。すごい、こんなピースあんの、すごっ。今さっき私雨がちょっと止んだので、その間にねコンビニに行ってきました。そう、お水をね買わなきゃと思って。でコンビニから帰ってきた瞬間に雨が降り出した。なんか最近多いんですよね、大事な時に雨が止んでくれるっていう。そう、最近私雨女だと思ってたんだけど、意外と晴れ女なのかもしれない。
まあ、ピカチュウの T シャツを着てコンビニ行きました。でもこのピカチュウの T シャツと同じそのこれと一緒の服を着てる人が電車の中でいて、あ、私もあれ持ってるって思いながら電車乗った、この間。合わせてみるね、合わせてみるねって言ってもちょっとなんか合いそうなピースがない。あ、これここ間違う、こことか合いそうじゃない。お、早速、あ、多分合ってるわ。じゃーん、行きました。早速ピースがあった。これはどこの部分なんでしょうね。右、多分右側だ。この多分このなんていうの、枝みたいなここの部分、多分ここ一緒の部分、これが右です。右側に置いて、そしてみんなパズルとかする？しないよね、多分しないよねって決めつけちゃったけど、しますか。あんまりしないです。そうだよね、しない、あ、しない人がほとんどかな。コメント欄を見る限りは。昔ハマってた、小学校以来やってない。確かに、なんかでも小さい頃って結構パズルでひらがな覚えたりとかってするから、小さい子は結構やってるのかな。小さい頃私アンパンマンのなんかひらがなパズル持ってた。多分私そのパズルもうね捨てちゃったのかな、ないけど。平らなピースはどこだ。あ、あったあった。パズルの音が無限に響くっていうこのザラザラって音。今仕分け中です。仕分け難しいかもしれない。ちょっと難しい、合わせるピースが全然合わない。あ、来た。これどこだ。
ったけど、あっても分かんないですね。一番端はね、角っちょなんで分かるんだけど。なんとなく、あ、なんとなくの場所です。どこだ？でもパズルって結構多分脳にいい、頭にいいと思います。物忘れ激しいとかって方は多分ね、パズルしたらね、その脳覚えが良くなる気がする。わ、またすごいピース見つけた。なんか波、斜めカットみたいな、なんか、え、特殊すぎない？このパズルすごい、面白い。サンリオ当たりますように。エイトの日ね。そう、しかも出演するキャラクターも決まったし、マイメロと、シナモンと、あとあれなんだっけ、マイメロシナモンキティちゃんですね、来てくれます。かわいい、絶対かわいいです。サンリオのね、そのキャラクターに会ったことがないので、私そうピューロランドは行ったことはあるんですけど、ないからね、楽しみです。なんかメンバー内で人気投票したんですよ。やっぱキャラクターいっぱいいるから、メンバーそれぞれさ、あの好きなキャラクターっていうか、まあみんな可愛いんだけどさ、推しキャラっていうのがやっぱ違うわけじゃないですか。だからみんなで決めたんですよ、呼びたいキャラクターを。で、人気投票で決まりました。エイトの日に来てくれるキャラクターは。そう、でも結構票は割れてたんだけどね。でもポチャッコに投票したのが私と下尾しかいなくて、意外とね、投票した子が少なかったです。ポチャッコはまさかお二人っていう、可愛いんだけどね。まあでもなんかシークレットで来てくれないかなみたいなのは思ってるんですけど、絶対それないけど、そんなサプライズがあったらもうね、嬉しい。来てくれないですかね。あ、コギミュンも結構人気ありましたね。可愛いよね、投票してる子多かった。ね、そう、名前が可愛いんですよ。まずわかる、コギミュン、ミュンって何？かわいいね、めちゃくちゃ。ミュン、ミュンってかわいい。あー、合いそうで合わない、このピース。あ、あった。違うか。あー、違いますね。もうね、マッシー、そう、ゴミキュンって。もうなんか絶対、え、本当に好きみたいな。コギミュン、ゴミキュンはね、ワードセンスが逆にすごいというか、まあ、天才ですよね、ある意味。
シロちゃん天然、天然なのかなマッシーって。私あんまりねマッシーと会ったことがないんですけど、本当にチーム8の全体リハとかでしか本当に会わなくて、私がだって全然合わないぐらいだから、もう皆さん、ね、会ったことある本当にね、あんま会ったことないです。あ、でも8の日からね会えますよ。計算だったら怖い。計算、ワッシーはでもそういう子ではないです。計算高くないですよ絶対。純粋っていうか、生で見れたらいいことありそう。座敷わらし的なもう分かる。マッシーは座敷わらし感がちょっとあるよね。かわいい。ブリーチしたって、いやしてないです。そうでもね、その初めて染めた時はブリーチしたけど、1回しかしてない。順調に進んでいる、お、順調に進んでいるように見える。まだね全然進んでないですよおとか言ってめっちゃ進んでる感出てるけど、そんなことないっていう実はそんなことないです。進んでるように見せかけて。そう、まだ仕分けでたまたまあったピースをねくっつけてる状態です。仕分けすら終わらなさそうこの配信で。この草の感じが難しいですね、このパズルは。しかもあの夜なんで、この絵の天気じゃない時間帯が。昼間とかだったらね明るいんで、ピースも結構明るい色が使われてて分かりやすいんだけど、夜だから難しいですね余計に。どんだけ難しいって言うんだよって話なんだけどそれくらい難しい。そう、草木がいっぱい描いてある絵なのこのパズル。だからね、どこがどれの草がみたいになります。パズルって途中で挫折しない？どうだろう、私はそんなことないですよ。あれあれあれってずっとなりながらどんどんピースをはめてくタイプ。
明日には終わるかな。いや明日は厳しいかなね、明日は厳しいかもです。雨が本当にひどくなってきた。音でわかる、ひどくなってるのが。一応ね、停電とかもあるかもしれないので、モバイルバッテリーとかを全部充電しました。むしろシャワーだよね、外が雨じゃなくて。この音は雨、クーラー、雨だと思いますね。クーラー4割、雨6割って感じです。最近は怖い番組多くて嬉しいよね。え、嬉しい。最近もう2個見た。2つも怖いテレビがやってました、最近。でもやっぱ怖いテレビってね、生放送っていうか、その録画じゃなくてリアルタイムで見たい派なんですよね。なんだろう、なぜかリアルタイムで見た方がなんかいい。ゆきりんさん出てた。でもあれはもう結構ね、密室だから逃げ場がないその座ってるしかないっていうね、本当に大変そうでした。上の方です。うん、待って、見つからないぞ。
全然見つけてもハマんなかった今。なんか分かりやすいピースないかな。あ、これとか、お花部分のピースは分かりやすいかも。あ、でもちょっとハマりそうなもんないわ。あ、ダメだ。あ、ハマらない、ハマんないです。あ、ダメだ。もう30分経ってるし早いね。今日夜ご飯何食べるんですか皆さん。もう夜ご飯食べ終わった？7時だ、7時半。ちょうど今食べてるか食べ終わったかぐらいですよね多分。悩み中？悩んでると8時になっちゃいますよ。唐揚げ弁当、とんかつ、カレーかも？美味しそう。焼き餃子、今日私お昼餃子だった。餃子食べました。チヂミ、あ、チヂミいいね。チヂミね、私も自分で市販のやつキットみたいの買って作るんですけど美味しいよね。吉牛もね手軽に食べれるからね。そうめん、あ、いいね、そうめんいいね。雨は降ってるけど暑いものは暑いからそうめんも食べたい。私は今さっぱりしたものが食べたいかな。絶妙な形。あ、ダメだ、あ、合わない。あ、違う。めっちゃ独り言、独り言が出る、パズルしてると。かわいい、なんかタツノオトシゴいるんですね。かわいい。なんかディズニーのパズルやってるからディズニーに行きたくなってくる。でもさ、ディズニーランドほんともうなんか月一で行ってますとかってね普通にいらっしゃいますよね。でもなんかディズニーランド値上がりするみたいですよ。なんか1万円になるみたいな。1万円ってね、いや高いよね。でも払ってでも行きたい派ですけど私は、
空いてる？でもなんかそろそろさ、あの修学旅行生とかやっぱ増えてくるから、やっぱりね混んできそうじゃないですか。年パスが USJ より高いことしか知らない。USJ ってそんな安いっていうか、いや安くもない、うん、安くもないとか。USJ ってそうなんですか？ディズニーよりも安いんですか？私 USJ ね、AKB としてのイベントと、まあ、プライベートでちょっと連れてってもらった2回ぐらいしかないから分かんない。USJ の乗り物、ディズニーもそうだけど、私が行った時すっごい並んだ。 USJ 行った時もうありえないぐらいの待ち時間じゃない？600時間とか、なんか一日中並ばないと乗れないみたいな、そういう印象あるかも。でもそのアトラクションすごい楽しい、乗れたら。なんかハリーポッターのアトラクションがあって、それに乗ったけどすごい並んだ。並んだ時間覚えてないけど、600時間じゃない、600分だわ。600時間って何日って、そりゃそうだ、時間じゃないわ、分だった。ダンサーしてた。すごい。ダンサーさんなんですか。ダンサーさんもさ人気だよね。なんかアイドルみたいな感じ。AKB でも並ぶのって、いや当たり前ですよ、そんな並びますよそりゃ。あった。一度だけ一人ディズニーやったことある。いいな、私も一人ディズニーちょっとやってみたいなっていう興味あって。なんかね、ディズニーランドって一人でも十分楽しめちゃうなって思うんですけど、私はね、なんか、しかも今の時期だと多分一人で行く人も多そう。寂しくない？別に寂しい、いや分かんない、これは人によるかも。私は寂しくない派です。なんかもう心の中でウキウキしちゃう。
て、その一人ディズニーしてきたっていうなんか投稿とかよく見るんですけど、なんかすごいみんな充実してて楽しそうだなって思って、そう、一人ディズニーはいいなって思います。でもね、私効率多分悪いから、ディズニー回る時のだからまあ多分誰かと行った方が効率よく乗り物とか乗れると思うんですけど、そう、効率って大事だよ。あ、見つからない。なんか手が黒くなってきた。あ、黒くはない。手にインクがついてる気がする。絡んです、全然端のパズルが。好きな人に振られたら一人でも大丈夫になった。そんなことあるの？まあ一人でもいいやっていう、なんか一人としての楽しみが分かったっていう感じなのかな。本当にあの世界にはいろいろいっぱい人がいるので、そんなね別れたぐらいで悲しむ必要は本当にないと思います。疲れてきた。ちょっと見つからないわ。じゃあ一人旅したことある？一人旅ないです、多分。うん、ないかな。でも一人旅リンリンとかが多分ねよくしてるんですけど、多分ね、いいなって思います。そう、一人旅してみたい。一人旅するならどこがいいんですかね。私的には京都とか行きたいんですけど、うん、そういえばこの待って、あ、そう待ってね、博多バリカタマンアットマークピカチュウ T シャツ、何キャワイかバイ、あ、ありがとうございます。バリカタマンさん、ありがとうございます。イルカなんですね、今のタワー。かわいい、ありがとう。イルカさんいただきました。キャワイバイ、キャワイ、うん、温泉一人旅最高ですよ。温泉いいね。
いや一人で旅館に行って温泉に入ってっていうのすごいいいなって思うな。一人旅もしてみたら意外と周り、旅行先に行ったら周りにも一人旅みたいな人がたくさんいたみたいなことあるかもしれないしね。私多分じゃなくて結構無計画で旅行するのが好きなんですよ。あんまり計画立てないでその行った先々で楽しむみたいな感じが好きだから、一人旅したいなってすごい思うんですよ。うん、無計画万歳万歳万歳だね。楽しいよね、絶対楽しいと思います。京都の神社巡りは一人の人たくさんいた。そうなんですね。じゃあ京都にしてみようかな、初一人旅は。東京から京都ってどんぐらいかかる？新幹線ですよね。新幹線で2時間ちょい。ああ、2時間ちょい？意外と近い。一人旅だから、まあ行くならグリーン席でグリーン車に乗っていこうかな高い席。でもなんかそういうね、遠くに行くときに新幹線じゃなくてその深夜バスみたいな、でも超高級深夜バスみたいのがあるらしくて、それはすごいの、なんかすごい快適でみたいな、そういうなんか YouTuber の方がいるんですけど、 YouTube で超高級なんだろうクラスの飛行機に乗ってみたとかそういうのばっかり投稿してる人がいるんですけど、それを見るのがすごい好きで、最上級のなんかクラスでいつも旅行してるみたいな人。そう、夜行バスにもそういうレベルがあるらしいです。超高級夜行バス、なんかそういうので行って楽しむっていうのもありですよね。なんか以前横山由依さんはガイド担当した番組は京都を紹介しましたよ。あ、びっくりした。そういうファンにガイドしたのかと思った。
すごい企画と思って今読んだら違った番組ね。なるほどね。ねえ、でもちょっと多分てか7月8月はイベントがいっぱいあるので、ちょっと一人旅は諦めますそう2ヶ月間の厳しい、その区間で行くのはね。うん、でもイベント好きなのですごい出れるのは嬉しいです。本当にあのイベントメンバーに選んでくださってありがとうございますっていうね。ね、秋になってから行きたいです。でもね、暑いしね今。暑いのもねあれなので、暑い中での神社巡りも多分ね中小になりそうなので、まあでも秋ぐらいがちょうどいいかなって思ってきました。今食べマルシェいいよね。北海道でやってる食べマルシェっていうね食の祭典が毎年あるんですけど、去年とかはオンラインでそれ開催されてたんですけど、いいですよ。めっちゃいろんなの食べられる。オンラインじゃなかったら、今年はオンラインじゃないはず確か。なので、まあ、開催日はちょっと分かんないんですけど、まあ、時間ある方は行ってみてください。3年ぶりにあやるのか。3年ぶりか、すごいね。そんな久しぶりになっちゃった。よかった、でも開催できるんだ。北海道のお店が出店する感じ、そうですね。北海道のお店、あでもそんなことないかな。結構いろんなお店が出店します。でもまあ北海道のものもたくさん出ると思います。うん、ね、そう思った。1時間もう経つ1時間経つけどね、全然まだ形にはなってない。まだまだですね、これは全然進まないで終わります。このね、あとちょっとあとちょっとって伸ばしていくと本当にね時間がどんどん過ぎてっちゃうんですよ。気づいたら寝る時間になってるから、もうそれは気をつけないとね。うん、もういいですかねもういいかな今日は。全然進んでない、見て。バ
ラバラですよまだ。でも楽しいので頑張ります。これをねどこに保管しておこうっていう、まあいいや、ランキング読もうかな。じゃあよし、じゃあいきます。まず13位は甲斐ホッケーマンさん、ありがとうございます。そして12位は宮崎のおじちゃん頭くカレーのおじちゃんさん、ありがとうございます。11位はしゅんごさん、ありがとうございます。10位は佐藤氏アットマーク給料泥棒さん、ありがとうございます。そして9位は国用かっこ弱い人さん、ありがとうございます。そして8位はトカチンさん、ありがとうございます。7位はメロメロンさん、ありがとうございます。6位はさんちゃんさん、ありがとうございます。5位は山なっしーさん、ありがとうございます。4位はシュマッチさん、ありがとうございます。3位は Thank you、3位はサンキューサンキューテンキューさん、ありがとうございます。2位はカンタアットマークカンカンさん、ありがとうございます。1位は博多バリカタマンアットマーク日曜日のお話し会よろしくバイ、待ってますさん、ありがとうございます。どうもどうも。ということでじゃあ終わりたいと思いますね。お話し会本当にもう近いのでね、ぜひ皆さん楽しみにしていてください。まあいつも通り楽しくお話しできたらなと思います。じゃあ3947人の皆さんありがとうございました。バイバーイ。チャオ。